ブラジリアン柔術、青帯、バーサス、白帯、柔道二段。はい、じゃあ、修二さん。ちょっと待ってね。はい。はい、修二さんお願いします。スタート。はい、スタート。吉野さん、アドバンテージですね。お互いそのまま真ん中行きましょう。すぐに真ん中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 。はい、スタート。残り3分。残り1分。
30秒。真ん中にじゃあ入ってもらって、はい、じゃあ2人の手を持ってもらって、はい、おそらくね、これ同時だと多分入ると思うんだけど、まあちょっとこれあのね、健太先生が直す先生に聞いておきますので、まあ一応僕も調べていきますけど、おそらく入るんだけど、まあまあちょっとガチな試合じゃないんで、これはね、引き分けです。はい、勝負的に考える引き分けですね。はい、吉野さん、感想は何かありますか？最初すごいですね、バック取りかけましたね、得意な展開で。やっぱりちょっと準備が、最初に終わった時間もあったんですけど、やっぱり体が、できてないかっていうのが、分かりました。ケイさん、どうでしたか？いや、そのスパイダー、こんなに苦手なんですけど、それの対策が全然できたなって。そうですね、なかなかあの裁くことできなかったですね。秀司さん、どうでしたか？もうお互い一進一退で、はい、どちらかっていう感じではなかった。はい、でもまあね、これ4ヶ月後ぐらいにこれね、再戦があると思うんで、 お互いそれまでにこの試合を参考にして、非常に参考になるもんね、当然だからね。うん、まあそれに向けてちょっと頑張ってください。秀司さん、これ久しぶりにあの連勝が止まりましたね。そうですね、ミスター曖昧とか倒したりね。で、ケンスさん、あのしつこいですけど、ケンスさん、一応あの10月に今度ケンスさんキックボクシングの試合があると思うんで、はい、それについての抱負を一つお願いします。そうですね、まあ今日みたいな試合にならないように、はい、はい、相手を研究して。そうですね、研究大事ですね。 KO 勝ちしたいと思います。はい、じゃあ2人ともまた頑張ってください。よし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 、次もらったらこれガードした方がいいんでしょうかね。右ガッター沈め、はい、全てはストレートですね。